よく聞きなさい。私はこれから遠いところに旅行に行くの。ちゃんとお土産は買ってくるからね。それまで私と約束してほしいの。友達に優しくした後に見返りを求めちゃいけません。身なりはちゃんと整えなさい。洋服にお金をかけなさい。時には知らないふりで常に冷静に歩きなさい。人とつながることを恐れないで。恥は晒し合うものよ。生きたい時に生きて、死にたい時に死になさい。価値はあなたが決めるものよ。選択は無限なの。信じれるのは自分だけ。でもその全てに責任が持てる人間になりなさい。清く正しく愛を学んで、正しさはあなたが決めなさい。全てを手に入れようとせずに、時には何か諦めなさい。誰かを傷つける言葉は直接面と向かって言いなさい。涙は見せびらかしてはいけないわ。弱さは噛みしめるものよ。たくさん笑顔を見て、たくさん本を読みなさい。日々は永遠ではないから。価値観を取り入れて、常識を身につけなさい。そして自分が何者なのか必死に考えなさい。大人になったら私を忘れて、あなたの価値観があなたを支えなくちゃいけない。じゃ守れないものがたくさんあるの。でもあなたが信じるものが、あなたが愛するものが、何よりも大事な真実になるのよ。いつ何時も笑顔でいなさい。笑顔はあなたを強くする。でも悲しい時、苦しい時、大切な人の前で泣きなさい。恐れる必要などないわ。寂しく思うことはないわ。あなただけの人生を手に入れなさい。間違